こんにちは。 IMM の取り組み残高分析、フォレックス TV ジャパンの武藤がお送りします。この時間は為替市場の参加者でもとりわけ投機筋が利用すると言われている CME シカゴ商品先物取引所の IMM 通貨先物市場の取り組み残高をもとにした分析をご紹介します。 CME は全米最大、世界でも第2位の先物取引所です。ここでは外貨証拠金取引と同じように世界の主要通貨が取引されています。そして毎週火曜日時点の各通貨の取り組み高のデータが実需か非実需かにカテゴリー分けして CFTC アメリカ商品先物取引委員会を通じて毎週末に公表されています。これは為替市場全体のポジションの傾きを推測する上でとても参考になるデータです。特に非実需のカテゴリーとなるいわゆる投機筋のポジション動向は相場の流れを示唆することが多いですから、 FX 取引をする方なら誰もが見ておいた方がいい情報といえます。まずはこちらのグラフをご覧ください。こちらはシカゴの投機筋の円買いとドル買いの取り組み残高をそれぞれ比べたグラフです。まず市場のリスク許容度が再び高まっていく中で円買いポジションが大幅に縮小しているようです。ネットポジションで見ても前の週に比べ3割以上もドル売りが減少しています。さらにリスク通貨との動きを見てみると高金利のオーストラリアドルは1割以上増加し、ネットでおよそ4万3000コントラクトの買い越しになり、中南米通貨の指標となるメキシコペソは前の週に比べて6割以上も増加しておよそ3万コントラクトの買い越しとなっています。一方でユーロのポジションは買い越しが減少しており、リスクマネーが主要国からオーストラリアや中南米など積極的にリスクを取っていく方向に動いている様子がよくわかります。為替相場の動きは一進一退を続けていますが、引き続きリスク許容度の高まりと円買いポジションの動向に注目しておきたいと思います。以上、IMM の取組残高分析をお送りしました。